皆さんこんにちは。今回から話題の 2WD シャーシ BT01 を組み立てていきたいと思います。ということで、まずは外箱から見ていきたいと思います。このシャーシの特徴は、なんといっても駆動方式を MR、FF、そして FR と変更できるところだと思います。では中身を見ていきましょう。まず見えたのは塗装済みのボディです。塗装済みだと楽ではありますが、好きな色にできないので微妙ですね。まあこれはこれで割り切るしかないですね。裏打ちもしていないのでスケスケです。続きまして、ボディの下にはタイヤやホイールなどが入っています。それにしてもパーツ点数がとても少ない気がしますが、そしてマニュアル類です。駆動方式を変更する時のための説明書が2冊と、こちらがメインの説明書になります。それとボディに貼るステッカーですが、今回はなんとカット済みらしいです。本当にカット済みだとすると、それはありがたいですね。さてさて、まだメインシャーシなどを見ていない気がするのですが、ん？何やら怪しい二重底を発見。この下には金銀財宝が。なんと二重底の下には徳川埋蔵金が。あるわけない。とおふざけはこれくらいにして、二重底の下にはパーツがびっしりと入っていました。 MB01 で見たようなパーツがたくさんあります。と言いますか、ほぼ MB01 と一緒ですね。共通パーツ多すぎやろと込みを入れたくなるくらい共通パーツが多いですね。樹脂パーツを開封していきます。続いて袋詰めを見ていきます。
ボディを見ていきます。噂通りスケスケですね。本当は裏打ちした方が良いんでしょうが、多分このまま使用すると思います。最後に投入していくオプションもご紹介していきたいと思います。私にしては珍しく今回は最初からオプションを入れつつ組み立てていきたいと思います。ダンパーはこちらの CVA ダンパーに交換します。オーリングはさらに別のオプション品を使用する予定です。駆動輪じゃない方のアクセルにはこちらを取り付けたいと思います。駆動輪の方にはこちらのアルミ六角ハブを取り付けたいと思います。この辺は気分です。今回は男組にはしないで普通に組む予定です。ベアリングですが、まだ BT01 用というのは売っていなかったので MB01 用で事足りると思い MB01 用を買ってみました。ビスも同じ理由から MB01 用を買ってみました。足らない分に関しましては手持ちのビスで何とかする予定です。こちらも最初からつけておきます。こちらはステアリングワイパーに使うそうなので買ってみました。ピロボールですが、今回は全箇所こちらのハード六角ピロボールを取り付けていきたいと思います。今のところの投入予定オプションはこんな感じです。ということで次回から組み立て作業に入っていきますので、引き続きご覧いただければと思います。それではまた次の動画でお会いしましょう。さようなら。